ちょっと待って、手についた水がビシビシってやってるよ。払ってるよ。好きじゃないのか。好きじゃないなこれ絶対。本当だ。ちょっと待ってね、手洗わなきゃ。ちょっと手洗いたいんだけど。めちゃくちゃ嫌がるパターンかもしれませんよ。元気だからね、ルノちゃん。ボーだからね、ルノボーだから。あ、おいでよ。おいで。おいでよ。あったかいよ。めちゃくちゃ見てるんだけど。あ、来た来た。あ、なんか熱くね。なんか大丈夫これ。こんな熱い？ちょっと熱すぎる気すんな。あ、安定してきた。こんなもんだな。ちょっと一度だけ下げてもらっていい？そこ後ろ。じゃあやっちゃいますか。ゆのちゃんちょっと中おいで。おいでよ。いいね。スンとしないでさ。スンとしてないで。おいでよ。逃げるのかい。なんてことないっすよ。なんてことないっす。こんなもんね、全然大したことない。こんなもんは余裕。大丈夫っしょね。え、こんなもん余裕っしょ。全然大したことないっす。泡は始まってますんで、耳に入らないように。いいじゃんいいじゃんいいじゃん。よし、いいよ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 。いい感じいい感じいい感じ。ちょっと泡が減ってきちゃった。足やらせてね。いいよいいよいいよ。いい感じいい感じ。いけてるねいけてるね。よしよし。ごめんごめん、足だけやらせて、足だけ。よーしよしよしよし。あとは全身簡単にやらせていただいて。よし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 。ちっちゃい面積が、表面積がちっちゃい。よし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 。よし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 。よしよし。首周りからね。登ってきても関係ないよ。びしょ濡れしちゃいますからね。ほぼ OK じゃない？はい、終了です。今日手洗わせてよ。手洗わせてほしいんだ。ちょっと顔ちょっとね、軽くね。オッケー。ちょっともう一回携帯合わせて。震えてないね。震えてないみたいです。どうやら。ビビってるまだ。どう？